化け物どもを火あぶりにしてやれ。はっ。火球よ、焼き尽くせ。レディン様、ゲルは私たちに任せてください。すまない、クリス。我が敵を撃て。かの者の傷を癒したまえ。邪魔はさせないわ。また剣の腕が上がったわ。よし、このままバルディア城を取り戻し、ディゴスを倒すぞ。しかし苦しい戦いだった。ソーンとクリスのおかげで、本当に助かった。当然のことをしたまでです。ホーキング公の命により、レディン様の指揮下に入るために参りました。それは心強い。よろしく頼む。レディン様、私も、レディン様の戦いにお供させてもらえませんか？ダメだ、危険すぎる。お願いです。決して足手まといにはなりませんから。わかった。クリス、これから共に戦おう。はい。一日でも早く、平和を取り戻さねば。クリスやソーンらサルダスからの援軍の助けを得て治療の森を抜けたレディンたち。しかし森の先では彼らを待ち受ける
帝国軍の姿があった。黒騎士と呼ばれ恐れられているダルシス帝国親衛隊隊長ランスが待ち構えていたのだ。宿命のライバルとなる二人の戦いが今始まった。